はい、どうも皆さん、マルチゲーミングクランホームの黒と申します。ということで、シャドウタクティクス続きの方をプレイしていきたいと思います。今回はこちら鶴山だね。前回影様の隠れ家でクリアしたんだけど、まあ罠だったと。まああの状態で、殺しても、殴って傷させても、ただバッジがもらえるだけで、結末は変わらないと。はい、ということで今回はこちらその続きだね。まあ全員が捕まっちゃって、まあ組もうと、無限がこのお友達が殺されるか俺たちと組みなさいっつって、まあさすがにこの4人は、はい、殺せないということで、まあ組んだと。で今回はこちらの鶴山だね。はい、あの操作できるのかな。登るの裏切りにより奈落の底へと落ちて落とされる無限、うん、一方仲間たちはなんとか脱獄を試みる。めちゃむずいじゃん。覚えているか、忍耐が何とやらを教えてくれたことを。無限先生の忍耐を見せてもらいますよ。マサル、余計なことは言うな。大事なことはこれからだ。昇様、無限先生、マサルさん、どうされたのですか。おいよ、世はお主と会えてどれだけ嬉しいことか。いい知らせがあるのですね。影様は倒されたのですね。残念だが、ことが大きく変わってしまったのだ。おいよ。失敗したのでございます、龍之介様。どういうことですか、おじ様。何をしているのですか。なすべきことですよ、マサル。はい、父上。無限、頼む、説明してくれ。できませぬ、すみませぬ。無限、どうして。龍之介。終わりだ、マサル、出発の準備をしろ。わかりました、父上。なぜ、なぜ殺す必要があったのか。どんな狂った頭をしているか。この今ある平和を世は好まぬ。我らは刀を持つ者だ。兄は盲目だ。お主たちも分かるはずであろう。武士は義務を負う。存在義務がなければ命にも意味はない。そして世の義務は日本を真の栄光へ導くこと。お主の義務は果たせぬようではないか。何ができる、何がお前の義務だ。別れだ、無限。もう会うことはない。愛子さんが遠くへ、どこへ連れて行かれちゃうの。これが裏切りの続きじゃな。上様のご子息に何をするつもりなんじゃ。無限、死なないでくれ。ここから出なければ。くそ、畜生。逃げる場所にいろよ。はい、どうも皆さん、ということでやっていきましょう。末っ子かな、多分末っ子がまあ昇に殺されてしまったと。まあ昇の息子だね。昇の息子、ちょっと名前をもう忘れちゃったけど。くそ、仲間の誰も助けてはくれん。に殺されてしまったと。ああ、無限、無限、お前、忍者だろ、これくらい登ろうよ。あり、足もある。弾薬がなければ無意味じゃ。あー、なるほどね。え、ちょっとどうしよう。
ああ、一回向こう向かして。下に岩棚がある。ダメ、出られないバカ。ああ、なるほど。ゆきちゃんも殴るだけと。ああ、オッケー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 。で、まあここで悲惨なことがあったもんで、ああ、意外と隙がないな。刺激することもできるか。なるほどね。それぞれ、まあ侍が、甲冑の侍が、すげえさ、みんな。ああ、なるほどね。甲冑の侍と、まあここに銃がそれぞれ落ちてると。でこの人が罠を持ってると。今どこにおるかの。ああ、そんなに広くないね。けど見張りがやたら遠いな。やっていこう。汚い忍びだ。ああ、お前言ってくれんな、お前。あ、いやでもお前どうやって倒そう。侍からネズミの歯を取り戻せば。ダメよ、出られないバカ。待ってて、ユキちゃん、ちょっと待ってよ。気をそらさないと。ギリギリだぞ。はできん。ダメだ。え、まだ生きることにこだわるか。嘘。ここに隠れられる。何かに使えるかもしれない。え、嘘。ちょっと待って、どうしよう。あ、じゃあ幼児隠れの術。いた、やめろよ。それはできない。できないぞ。え、銃に入れる何かがあれば二人を助けられるかもしれん。あ、警報だ。誰か逃げたぞ。出口を守れ。牢屋から離れるな。あ、なんかアホなんかな。開けてくれた。あ、アホなのかな。開けてくれたぞあいつ。ちょっと待てよ。開けてくれたのはいいけど、俺が音を立てる。あー、ちょっと待って、どうやって動こう。終わりだ。武器は使わん。よし、そこ。うわ、タイミング悪いわ。それはそこで止まれ。体術。踏まれたら、おい、目を覚ませ。悪い。いいか、見つけ次第攻撃だ。いやー、痛え。タイミング悪かったか。待てよ、どうしよう。まあ一回多分落ち着くと思うから、落ち着くまでちょっと待とう。体術。俺が音を立てる。待てよ。いや、めちゃむずいじゃん、どうしよう。めちゃむずいじゃん、どうしよう。刀を収めるぞ。よし、急ごう。見張りがあたりを回って独房を確認している。武器は使わん。終わりだ。迅速に動け。いや、やばい。ギリギリだぞ。急いで急いで急いで。危なかったな。そうだ、移動中。そうだ、気絶だから起きちゃうよね。OKOKOK。 次だ。で、侍をどう倒そうかな。銃がここにあるんだよね。ちょっと待ってよ、どうしよう。あー、こっちに通じてるんだ。ちょっと待ってよ。いけるな。素早く登る。早く。こっちに登って。
素早く。ちょっと降りて、ちょっと降りて。多分はしごを使って降りてくるじゃん。行くぞ。もうすぐだ、退出。お願いだ、頼む。で、どうしよう。ユッキーでもこれ落としても大丈夫だね。ユッキーは落としても大丈夫そうだな。タクマは落としちゃったらまずいな。誰を止めようとしているんだ。ちょっと侍が次こいつだ。面目ない。早く。動く。隠れても無駄だ。ここにいるのは分かってるんだ。オッケー。刀を収めるぞ。危なかったな。しっけ。終わりだ。やっぱ気づいちゃうんだよね。迅速に動け。隠れているのか。移動中。逃げられ。何もしてないではありませんか。関係ない。もう一回こいつ落とさなきゃダメだ。侍どっから来る？侍誰か隠れているのか。え？武器は使わん。足跡だ。出てこい。何か見えるぞ。素早く。やばい。お願いだ。頼む。いやー、いってーそれ。好きなだけ祈るがいい。茂みに隠れてるのか。くまなく探せ。しっかり立て。いきなり襲われたんだ。かかれ。もうすぐだ。やべの中を張ってるのか。伸び足。捜索しろ。どこに行ったんだ。茂みなどで拙者の目を騙す。ああこっち見るな。前終わりだ。ちょっと待って。刀を収めるぞ。いやマジしんどいわ。敵はまだいるかもしれん。いやマジしんどい。ちょっと待って、どうしよう。マジでしんどい。待って、どうしよう。痛い。もうあと一発、一回やったら死んじゃう。いや一回でもちょっと体力回復させた後にちょっと一回バレよう。これでごめんね、ハヤト。オッケー。一撃で伸びちまった。武器は使わ。どうし。でこれをこっから落とす。迅速に動け。したいようにさせてもらう。早く。素早く。さよなら。サムネ上から出てくるでしょ。これどこ行った？刀を収めるぞ。行くぞ。そ。一歩。しっけ。マスカのダメージが入った。ちょっと出てきた。あ、なんだ、あぶね。あぶね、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 あぶない、あぶねー。こっちか。おお。ありがとう。みんなが助けを求めてる。
危なかったな。もうすぐだ。かえ、ちょっと落ち着こう。イキちゃん。ちょっと。オッケー。飛び越える。で、登る。しゃがむと。で、一回ちょっとあれだな。素早く。あ、こっちから登れないか。うん、早く。今よ。で、タクマも。うっ、ちょっと待って。あ、ぶね。ああ、感謝じゃ。時間はないの。急ぐべきじゃって思ったけど、タクマ、ちょっと待って、タクマどうしよう。オッケー。これ白やれ、石さ、銃に詰められん。行くぞ。移動中。誰を止めようとしているんだ。幼児学の術、素早く。何か聞こえたぞ。紛らわしい風だ。石さ、もうないぞ。石この石さ、たくまにあげね。ダメダメか。そんなことできないか。待って、どうしよう。ギリギリだぞ。体術、終わりだ。早く移動中。ボス、自分も来て。あ、ちょっと早く。何もしてないではありませんか。ダメだ。え、捨てれない。ちょっと待って、どうしよう。なんだ、もうすぐだ。でもいるんだ。動く。ちょっと待ってお前どうすることもできないんだろう。頼む、好きなだけ祈るがいい。うるさいぞ、さっきから。静かにして。マジもう嫌。ちょっと待って。いきなり襲われたんだ。触れさせるわけには。刀を収めるぞ。誰を止めようとしているの。どうしよう。お前、それやばい、やばい。あいつどうしよう。ちょっと待って。素早く。ちょっと待って。今捨てる。対応にさせてもらう。あれ、捨てれた。どこだ、どこだ、探せ。超クリックしてる、超クリックしてる。それはできない、できないぞ。あ、危ねえ、ないではありません。危ねえ、関係ない。武器は使わん。よし、行くぞ。来た。おやすみなさい。オッケー。よし。で、こいつだよ。こいつ超きつくない？ちょっと待って、登るでしょう。気をそらさないと。ここにいて向こうか、いけるかな。いや、3人いる。ちょっと待って、どうしよう。刀を収めるぞ。幼児隠れの術。帰って、待てよ。あ、迅速に動け。下からさ、終わりだ。登るでしょ。武器は使わん。俺が音を立てる。そうだ。刀を気をそらさないと。
今のは忍び足体術。ちょっと待って、やばい。このお前素早く、ここにいるのは分かってるんだ。刀を収めるぞ。そこなら安全だとでも思ってるのか。あれ幽霊ではないのだぞ。よしよしよし、ちょっと待って、すごい辛い、これここ超辛い。これは戻ってきた、もう一回降りて戻ってくんなよ、ここやめてそれ。体術、俺が音を立てる。幼児隠れの術。侵入者だ。行くぞ。移動中。いや、めっちゃ辛いでしょこれ。どうやって登ったんだ。茂みに隠れているのか。これもうバッチきついんだけど。武器は使わん。奴らはあそこだ。移動中、素早く。そうだ。じゃあ半分、もう半分無理くりだけど。早く。うまくすらせ。隠れても無駄だ。素早く。ギリギリだぞ。捨てれる、うん、あ、捨てれない。あ、ここ危なかった。終わりだ。さよなら。よし。で、タクマは回復1回持ってるじゃんね。そう。だから、ちょっと待ってよ。迅速に動け。終わりだ。お前さえやれればいい。移動中。HP、命が。死亡だけ捨てられたけど。よし。よし。じゃあ危なかったな。そこにね、刀を収めるぞ。追跡は得意じゃないの。迅速に動け。そうだ。ちょっとぶれ。俺が音を立てる。クマ。あ、何してる、ちょっと待って。何してる、なんで、何を。おお、すごい、ちょっとごめんって。逃げてー。もう違うんだよ。やりたかったことか。そうじゃないんだ。これこっちからしか登れない。でも無理じゃないこれ。え、ちょっと待って、これ無理じゃない。これ積んでないかい。敵は弱みにつけ込んでくる。気を抜くなよ。どうすりゃいいんだろう。このコントロールが何かわかんないんだよな。もうすぐだ。ダメだ。いや、それはできない。これだって、おじいちゃんここ登れないしね。あ、登れた。登るでしょ。でもこれのこっちは登れないじゃんね。
肋骨にしみるの、うん、その手は悪い。これよっ、ばっ、超辛くない？すげえ寒いな。終わりだ。登るとそのガキを殺す。うわ、怖いこと言うね。すげえ寒いな。いや、ちょっと待って。だって、結構こっち向いてるでしょ。どうしよう、ちょっと待って、ユキちゃんさ、ユキちゃんでもユキちゃん移動させてもちょっときつくない？私は捕まんないわよ、素早く。侍どこで、私ならできる。だって侍背後から行ってもダメじゃんね。うわー、それ超欲しい、それマジで取りたい。待って、何してん、ゆきちゃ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 ん、オッケー、やめて、お願い。あー、サムライ、バカ、バカ。ちょっと待ってね。けたら情けは無用だ。誰のだろう、誰か隠れているのか、くまなく探せ。俺たち何探してんだ。刀を収めるぞ。奴ら本当に敵を見たのかよ。ちょっとちょっと、まあこれまあまあまだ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 きついよ。ちょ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 、気を抜くな。おう、すぐに行くわ。何を探す。何もないぞ。油断するな。幽霊ではないのだぞ。何言ったんだ。何もない。茂みなんかカモフラージュにならないぞ。足跡か、隠れても無駄だ。これ無理じゃない、ここ渡るの。捜索を打ち切って持ち場に戻れ。こいつ、あ、いけるじゃん。あ、いけない。あ、あ、おじいちゃん。ご視聴ありがとうございました。今回の動画良かったよっていう人はグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いいたします。 Twitter の方もやっておりますので、そちらの方もよろしければフォローよろしくお願いいたします。下の概要欄に貼ってあります。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。